もし、そこのお方、そう、あなたです。よろしければ、お力をお借りしたいのですが。ああ、ありがとうございます。実は、どうしても読めない文章がありまして、よろしければ、読み方を教えていただきたいのですが。ええ、この文章なんですがね。私もです。私も、あなたのことを常にお慕いしていました。どうぞ、末永くよろしくお願いいたします。